よ。一緒に追いかけてみよう。どれかわかるかな？正解はボールはどっちに入るかな？正解はこっち。ボールはどっちに入るかな？正解はこっち。右と左で違うところが3つあるよ。どこか探してみよう。よーく見てね。見つかったかな？3つあるからね。どこかな？見つかったかな？そろそろ答えだよ。1つ目はここ。色が違うね。赤色の新幹線と青色の新幹線。2つ目はここ。新幹線の長さが違うね。長い新幹線と短い新幹線。3つ目はここ。踏切警報器がこっちはあるけどこっちはないね。全部見つけられたかな？駅に到着する電車はどれかな？
色の新幹線だったね。駅に到着する新幹線はどれかな？正解は黄色の新幹線だったね。よく頑張りました。チャンネル登録よろしくね。